ご視聴いただきありがとうございます。 SD ガンダム BB 戦士ナンバー76の雷槌ガンダムのキット、以前に製作したものを塗装のやり直しをしています。水性アクリル塗料を使ってシールで色分け対応をしてたところをリペイント、追加塗装、色彩の変更、全塗装をしました。前回の動画ではまず軽装タイプを色塗りしました。今回は雷帝の神器、武器などを塗装して雷槌ガンダムと戦闘形態を完成します。塗装の様子をダイジェストにまとめました。塗料はホビー用水性アクリルのシタデルカラー、筆塗りで色付けをしていきました。色の境目や細部は面相筆で、広い面積は模型用のブラシなどで着色しました。さらに細かいところは先端を糊で固めた細筆を使用しました。まず下地塗りとしてコントラストカラーを使用しました。ベース、シェイドの両機能を兼ね備えた塗料で下地にもなり、筋や溝には液体が流れ込んでいくので時短にもなり、最近多用しています。この雷槌ガンダムのキットではアポシカリーホワイト、イアンデンイエロー、ブラッドエンジェルレッド、グリフチャージャーグレイ、バシリカヌムグレイの5色を使用しています。このキットは1991年5月に発売されたもの。雷槌ガンダムは SD 戦国伝第3作の天下統一編で登場した武者で、ガンダム三武将の一人、天下統一編での3体目のキットでした。上塗りはカラーごとに見ていきます。まずは白、トラックスホワイトです。この動画パートで使ったのは武器の銃デルタです。メタルカラーの金レタルビューターアーマーです。下地イアンデンイエローを塗った箇所に上塗りしました。アーマー、雷帝の神器、雷神剣、兜などに使っています。黒、アバドンブラックです。雷帝の神器、銃デルタ、アーマー、兜に塗りました。下地としてバシリカヌムグレイを塗った箇所に使いました。打倒暗黒軍団を目指す雷槌の力を持つ武将です。後のショーガンダムとなるキャラクターでモチーフになっているのはパーフェクトガンダムです。兄が初代ガンダム大将軍となる鳳凰ガンダム。雷槌ガンダムは身にまとう雷槌の鎧に加え、体の背部に雷帝の神器が出現して必殺技鬼火切りを繰り出します。青、カレドールスカイです。今回の雷槌ガンダムの基調にしているカラー、薄明るい青です。雷帝の神器、雷神剣、アーマーに使用しました。下地として塗ったグリフチャージャーグレイに上塗りしました。こちらが雷槌ガンダムの上塗りで使用した塗料。この動画分で塗装にかかった時間は下地塗りを合わせて約60分でした。赤、メフィストンレッドを塗りました。アーマー、兜、雷帝の神器に使っています。最後に墨入れ、質感を出すためにシェードカラーのナルンオイルという塗料を使いました。塗装後は水性トップコート、艶消しを全体に吹き付け乾燥させて完成。
色塗り終わった各パーツを組み上げていきます。珪藻タイプに塗装する形で三日月ガンダムを完成させました。天の鳳凰、地のアレックスと合わせて天、雷、地のガンダム三部将です。塗装後がこちら。塗装して戦闘形態ということで、今回は SD ガンダム BB 戦士ナンバー76三日月ガンダムのリペイント、雷帝の神器、武器を塗装して三日月ガンダム戦闘形態を完成しました。今回もご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。